この映像は2005年にアメリカ・フロリダ州で犯罪被害に遭った少女の救出直後の様子を捉えたものです。What did he try to do, or what did he do? Speak up, baby. Stuff. That's the only thing I ever do. And he keeps saying, "Shut up, shut up." It's okay. It's okay. It's okay. 病室で寄り添う母に向かい自身の体験を語ったその少女はラシェル・ナンス。彼女を襲ったのは友人の家で保護されていたホームレスの少年でした。そして今ラシェルが病室で生きて話をしているのは奇跡にも近いことだったんです。なぜなら少年は彼女を重さ90キロの瓦礫で生き埋めにしてしまったから。90キロの瓦礫で生き埋めにされた8歳の少女。一人の少年を保護したことで引き起こされた悲劇の全貌とは。他人の心からの善意を何も感じずに裏切る人間は確かに存在するんです。おさすけちゃんです。やみやみこです。というわけで、やみこさんね、この間の土曜日のね、イベントどうでした？めちゃくちゃ楽しかった。もう、いろんな人とね、面と向かってお話できて、なんかライブ配信でさ、名前だけ知ってる人とかもいたんだけど、顔と名前が一致して、あなただったのってなってすごい楽しかった。ほんとね、いつもオンラインでしかさ、コミュニケーションしない視聴者さんも含めてね、チェキ会とかやった時、1対1で話す時間もあったんですけど、このいつもコメントしてくれる人がこの人なんだ、みたいなさ、驚きと楽しさとワクワクみたいな感じでさ、あと、チェキはチェキでちょっとこっぱずかしいじゃん。まあ、恥ずかしかった。ね、私、ハートのポーズしてくださいとかさ、なんかかっこいいポーズしてください、かわいいポーズしてください、あとぶりっ子ポーズしてくださいとかもあって、そんな私、そんな耐えられるかしら、そのポーズみたいな感じのドキドキしながら撮ってたけど、写真はさ、メトラのみんなの手に渡ってるわけだから、もう私がそんな見返すこともないんだけど、すごい恥ずかしかった。本当に、ただただ恥ずかしかった。だんだん、なんか慣れてくるもん。あ、そうね、そうね。そう、最初すげえ恥ずかしいんだけど、だんだん慣れてきて、ただ一向に俺のサインが字下手なんよ。本当に。やみこさん、上の方に書いてたりとかしてて、そうね、そうね。下の方に詰めて書いてあったんで、あ、こういうパターンもあるんだと思ってね、なんかお互いにこう勉強になったなというね、回だったんですけど、あとは謎にサムさんとね、ラッパーのね、ラップバトルが発生したりとか。サプライズだったけど、めちゃくちゃ盛り上がってたじゃない、あれ。そうですね、ちょっと思いがけず下ネタを言ってしまい、はい。普段一緒にいる時言ったこと一回もないんですけど、そこけ？はい。本当にね、下ネタを言ってしまいね、大反省しております。あんま反省してなさそうだけど。ただね、ちょっと本当に、正直、もうめちゃくちゃ大変だったんですけど、本当にやってよかったなと思いました。なんか、嬉しかった、楽しかった、驚きもあったみたいなね、感想をいっぱいみんなにもらえてね、私たちも嬉しかったわね。そうですね、本当に。オフラインでやるっていうのはいいもんだなと、改めてね、YouTube6 年やってきて思いますし、まあ、ただちょっとイベント一段落したんで、引き続きね、オンラインサロンのね、秘密結社アルゴメトリーにちょっと力入れて、また頑張っていければなと思いますし、まあ、この YouTube の本家のね、アルゴメトリーも含めてね、もっと燃えて進化できればと思うので、引き続きね、皆さんね、イベント来た方はもちろん、イベントにね、来れなかったね、そこのあなたもね、引き続きアルゴメトリーを応援していただければと思います。よろしくお願いします。お願いします。今回は、たった一つの行動がとんでもない出来事を招いてしまった、そんな事件を考察する〇〇しただけなのにシリーズとしてね、まあ、いろんなものを紹介できればと思います。本日ご紹介するのはアメリカ・フロリダ州で起こった事件。もし皆さんが家を追い出されホームレスになった子供から相談を持ちかけられたらどうしますか？まあやっぱり児童福祉サービスとかさ、行政とかを頼るのがいいんじゃないかしらって私は思うけど、素人判断でさ、いろいろ世話焼いちゃうっていうのは逆効果になったりすることもあるんじゃない？まあ、本当にそうだとは思うんですけど、中にはね、自分が保護してあげればいいじゃんと思う方もいると思うんです。今回の事件は、そんなホームレス少年を快く保護してしまったことから起こってしまった事件です。少年を保護しただけなのに。2005年5月下旬、アメリカ・フロリダ州レイクワース病院の一室では一人の少女が母親に寄り添われ、この少し前に自分が体験したことを話していました。 What did he try to do, or what did he do? Speak up, baby. Stuff. That's the only thing I ever do. And he keeps saying, "Shut up, shut up." It's okay. It's okay. It's okay. トラウマに苛まれながらも自身の身に何が起きたのかをしっかりと母親に伝えたその少女はラシェル・ナンス。彼女の体験はまさに九死に一生を得るものでした。その元凶はある日突然ラシェルの前に姿を現した一人の少年だったんです。
事件が起こる約1年前の2004年の春、レイクワースの街で暮らす女性リサ・テイラーは自宅前の道で奇妙な光景に出くわしました。あら、どうしてこんなところで。そこに置かれていた廃車の中で眠っていたのはミラグロ・カニンガムという17歳の少年。彼はリサの息子エディの友人でした。バハマから移住してきたミラグロは親戚の家を転々とする身、紆余曲折あって住む場所がなくなってしまい、ホームレス生活を送っていました。こんなに若い子がかわいそうに。ミラグロを不憫に思ったリサは自宅で彼を保護することに。ミラグロは身なりもボロボロだったため、リサは自身のボーイフレンドから服を譲ってもらい彼にプレゼントしました。リサの献身的な姿勢もあって、ミラグロはリサの子供の面倒を進んでみたり、子供たちと遊びに出かけたり、すぐにその家に馴染んだんです。この時は一家の誰も彼が引き起こす悲劇を想像もしていなかったでしょう。ここからミラグロはさ、1年もの間普通に家族の一員として過ごしたわけでしょ、そしたら家族もね、何かここからしでかせたなんて思いもしないわよね。ミラグロはね、事件をね、起こした際も、リサたちがね、完全に自分を信用しきっていることを利用しようとしたわけです。ミラグロがその家に来てから1年後の2005年5月21日、リサの家にはラシェル・ナンスという少女が泊まりに来ていました。ラシェルはリサの友人の娘。ミラグロを保護したことからもわかるように、リサは非常に子供が好きな女性で、友人の子供を招いてお泊まり会をすることがよくあったんです。その日ラシェルはリサの1歳の孫娘と同じベッドで眠りました。そして事件が発覚したのは彼女がその寝室へ向かった数時間後。ママ、大変、ラシェルがいないわ。そう言ってリサを揺り起こしたのはリサの2番目の娘。彼女が1歳の孫娘の様子を寝室まで見に行ったところ、一緒に寝ていたはずのラシェルがいなくなっていたんです。急に家に帰りたくなったのかもしれない。リサはそうも考えましたが、玄関にはラシェルの靴が置きっぱなし。一方で家のどこを探してもラシェルの姿はなく、リサは慌ててラシェルの母親と警察へ連絡を入れるんです。そして警察の事情聴取に対し明らかにおかしな発言をしたのは17歳の少年ミラグロでした。でラシェルを連れ去ったのはミラグロなわけでしょ。なんでラシェルいなくてこいつだけ家にいるの？その理由はね、また後ほど明らかになるんです。その前にミラグロは警察に一体何を語るんでしょうか。リビングのソファーで寝てたら知らない男たちが家に入ってきてラシェルをさらったんだ。男たちはへこんだステーションワゴンに彼女を乗せてどこかへ連れて行こうとした。だから俺は車を追いかけたんだ。ミラグロの話によると、彼は数百メートル車を追いかけ男たちに追いついたと言います。そしてミラグロはその場で20分もの間男たちに殴る蹴るの暴行を加えられ、ラシェルはそのまま連れ去られてしまったと。ミラグロのシャツは大きく破れており、彼はそれを男たちの暴行によるものだと話していました。しかしこの時点で警察は彼の嘘に気づいていたんです。なぜならミラグロの体には傷一つついていなかったから。さらにミラグロが説明した男たちの車の特徴はリサの自宅の近くに止められている廃車と全く同じ。そう、ミラグロが保護される以前寝床にしていたあの車なんです。彼が自身の犯行を隠蔽するため思いつきの出任せを言っていることは誰の目にも明らかでした。その後警察はすぐに近隣の捜査を開始すると、リサの家から 1.5 キロ離れたゴミ処理場前の路上でラシェルが身につけていた下着とショートパンツが発見されたんです。ちょっと待ってよ、ラシェルはどうなっちゃったの？ミラグロは何をしでかしたわけ？ミラグロがね、ラシェルにしたことは想像しうる中でもね、最悪の、本当に最悪最低の犯罪行為だったんです。瓦礫の下の少女。2005年5月21日の深夜、リサの家で眠っていた少女ラシェルは誰かに体を触られたような気がして目を覚ましました。どうしたの？目を開けるとそこに立っていたのは、そう、ミラグロ。見せたいものがあるんだ。ちょっと来てくれよ。彼ともすっかり馴染みの関係だったラシェルはそう言われると疑うこともなくミラグロについていきました。そしてそれはその家を一歩外に出た時、ミラグロはラシェルの方へ向き直ると彼女にナイフを突きつけました。声を出したら痛い目に遭うぞ。鬼の形相で睨みつけるミラグロを前にラシェルは逃げ出すこともできず、ナイフを突き立てられた彼女は裸足のまま 1.5 キロ先にあるゴミ処理場までの道を歩かされるんです。そしてたどり着いたその場所でミラグロはラシェルに殴る蹴るの暴行を加えた挙句、彼女を犯してしまうんです。ちょっと最悪すぎない？想像しただけで吐き気するわよ、本当に。その上に、自分の家族、養ってくれた家族を騙すようなこともしてさ、最悪じゃないこいつ。もうね、これ鬼畜でしかないんですけど、問題はミラグロが帰宅した後もラシェルが見つかっていないことなんです。ラシェルは一体どうなってしまったんでしょうか。
ラシェルへの性的暴行がしばらく続いた後、最後は彼女の首をきつく締め上げたミラグロ。彼はラシェルがぐったりと動かなくなったのを確認すると、彼女を肩に担ぎ上げ、ゴミ処理場の入り口まで運んだ。ちょうどいいな。そう言ってミラグロが視線を向けた先には、ラシェルの体がすっぽりと入ってしまうくらいの巨大なゴミ箱が。ミラグロは肩に担いでいたラシェルをそのゴミ箱へ頭から突っ込んだ。車輪がついたそのゴミ箱を引きずっていくミラグロ。たどり着いた先にはコンクリートの瓦礫を大量に積んだダンプカーが止められていた。ミラグロはそのダンプカーの荷台によじ登ると、ラシェルを入れたゴミ箱にコンクリートの瓦礫を投げ込んだ。ダンプの荷台の瓦礫を次々とラシェルの上に投げ込むミラグロ。彼はその度にやりと笑ってこう口にしていた。ごめんね。その後、ミラグロはリサの家へ戻り、警察の事情聴取で嘘の証言をしました。一方、ゴミ処理場の前で少女ラシェルの衣服を見つけた警察は、その近くのゴミ箱の蓋を開け、驚愕の声を上げます。なんてことだ！コンクリートの瓦礫の隙間から飛び出していたのは、ラシェルの小さな手足。警察はすぐに彼女の家族に連絡を入れました。非常に残念ですが、今、お子さんの遺体が発見されました。しかし、おい、待て！この子生きてる！生きてるぞ！家族への連絡が行われる最中、声を上げたまた別の警察官。そう、ラシェルは瓦礫に埋もれながらも懸命に指先を動かし、警察に自分が生きていることを伝えようとしていたんです。ラシェルは実に8時間もの間、ゴミ箱の中で90キロもの瓦礫の下敷きになっていました。発見後、警察が数人がかりでその瓦礫を取り除くと、中から姿を現した彼女は意識を朦朧とさせながらも残された力を振り絞り、こう言ったんです。やったのはミラグロです。こんな小さい子をさ、コンクリートの瓦礫で生き埋めにするだなんて、もうミラグロって人の心持ってないんじゃないの、この子。でもラシェルが生きてて本当によかった。このラシェルは外傷性窒息の状態になっていてですね、10分救出が遅れていたら命はなかったと言われているんです。というわけで本日のメトラキーワード、外傷性窒息について。外傷性窒息とは、胸部や腹部の圧迫が呼吸運動の障害となり引き起こされる窒息のこと。外から胸に強力な圧力がかかった状態だと、空気を吐くたびに胸周りの骨格が押されて縮んでいき、空気を取り込む運動ができなくなってしまうんです。最終的には体内に蓄積された二酸化炭素の麻酔作用で意識がなくなり、呼吸運動が停止して死に至ります。外傷性窒息の有名な事故といえば、ハロウィンの街で人の将棋倒しが起こり、154人が亡くなった韓国のイテウォン圧死事故。この事故でも二酸化炭素の麻酔作用によってほとんどの人がもがきもせずに亡くなったといいます。体重の3倍の圧力で外傷性窒息の状態に陥った場合、生存可能な時間は通常1時間程度。ラシェルは直接胸や腹部を圧迫されたわけではなかったため、それよりも長く生き延びられたと考えられます。こうして地獄のような体験から奇跡的に生還したラシェル。そしてその奇跡は紛れもなく彼女のとっさの起点が引き寄せたものでした。2016年に行われたミラグロの裁判で、大人になったラシェルがこの時の自分の行動を語っています。He will like choke me and then he'll let me go to see if I like reacted. And it's like at the first couple of times when I reacted, moving, you know, trying to breathe, he would do it again because he noticed he didn't do what he planned to do. And so I just like once he threw me back down on the ground, I just laid there. So did you at one point then start pretending like you weren't breathing or like you were dead? Yes. ラシェルは力ではミラグロにかなわないと悟り、彼に首を絞められた際、とっさに死んだふりをしたといいます。その姿を見て本当にラシェルが死んだと考えたミラグロは、そこから遺体を隠蔽するため彼女を瓦礫の下に埋めたんです。いや、事件は本当に痛ましいんだけどさ、ラシェルの強さに感心しちゃった私。8歳の子がさ、とっさに死んだふりをして8時間も瓦礫の下で耐えてたわけでしょ。めちゃくちゃ強いわよ。本当にね、彼女の強さが引き寄せた奇跡だと言えますよね。一方で気になるのは、ミラグロがね、本当は何者だったのかということなんです。彼がその街でね、ホームレスをしていたことにはかなり闇深い事情があったんです。フロリダ州レイクワースの町で保護されたミラグロは、カリブ海に浮かぶ島国バハマからやってきた少年。ミラグロの母親は薬物中毒者で子供の養育ができなかったため、彼は幼少から親戚をたらい回しにされていたんです。レイクワースに来たのも親戚を当てにしてのことでしたが、ミラグロは高校で教師を殴る、女子トイレに侵入するなどの問題を起こし退学。一緒に暮らしていたいとこにも暴力を振るい、縛り上げて頭に袋をかぶせるなど問題行動を繰り返した結果、家を追い出されてしまったんです。
。そうとは知らず、廃車の中で眠っていたミラグロをかわいそうに思い、自宅に迎え入れたリサ。1年後の彼の犯行は、世の中にはどれだけの善意で接したとしても、簡単に裏切ってしまうものが確かに存在することを示しました。2009年、ミラグロは第1級殺人未遂、誘拐、児童に対する性的暴行の罪で終身刑4回の判決に。一方で翌年、未成年の殺人以外の犯罪に対する終身刑が廃止されたため、最終的には懲役50年の刑に落ち着いています。ちなみにミラグロは腎臓と心臓に疾患を抱えており、このことも減刑の理由となりました。彼は現在、週に3回人工透析の治療を受けており、心臓にはペースメーカーが、医師からは余命15年と言われており、たとえ減刑されたとしても、生きて出所の日を迎えることはないとされているんです。一方、被害者のラシェルは2015年にパームビーチ州立大学へ進学し、教師の道へ。現在は Many Girls Like Us という非営利団体を立ち上げ、若年層の犯罪被害者の支援にも奔走しているんです。行き場を失った一人の少年を保護したところから始まった今回の事件。とはいえ、ミラグロのような少年を前にした時、そのまま放っておくわけにはいかないのも事実です。もし素性もわからない少年が行き場をなくし困っていたら、あなたはどのように手を差し伸べますか？おざっす。皆さんね、ここで朗報がありまして、秘密結社アルゴメトリーの秋のキャンペーンっていうのが始まりまして、具体的にはね、ご覧の期間で、なんと無料期間でお届けさせていただければと思います。というわけでね、いろんな事件があるんですけれども、この期間においてはね、無料でね、ちょっと参加してみて、サロンを続けようか。ね、含めてね、ご判断いただければと思うんで、サロンに興味あったんだけど、ちょっと最初からお金かかるのはなっていう方は、この無料期間、秋のキャンペーン中にね、ぜひ入ってみてね、ご判断いただければと思います。